どうも、しげしげです。本日はスーパーゴッドフェス開催のお知らせ、あとドゥルガーとカーリーの能力調整についてお話ししていきたいと思います。明日ですね、金曜日の12時から日曜日の11時59分までスーパーゴッドフェス、魔法石10個で1回回すことができるやつが登場するんですけれども、今回はラフィーネだったりブラックバードだったりのフェスゲンモンスターや、バレンタインアキネやバレンタインイデアルなどの季節限定モンスターも登場とのことです。今回出現するモンスターは全てレベル最大フル覚醒プラス297状態で、期間中1回もらえるらしいですね。はい、ラインナップこんな感じになってます。先ほど言った通りバレンタインキャラが入ってたりするんですけど、まあ、これを見て思うのは、その多色環境になりつつある中で、結構ねその多色で必須と呼ばれるようなキャラクターがピックアップに入ってるんじゃないかなと思いますので、パーツが足りなくてゼロチャレンジもうちょっとなのに勝てないよとかね、いう方はちょっと引いてもいいんじゃないかなと思ったりしております。特にやっぱり変わるのがドゥルガーの強化ですね。まあこの辺はいろいろあるんですけども、まあ順番に行きましょうか。サンタカーリー、クリスマスカーリーから見ていきましょう。覚醒スキル、スキルは共に変わらず、リーダースキルが強化されておりますが、まず神とドラゴンタイプ縛りで全パラ 2.5 倍で、火、水、気、闇の同時攻撃でダメージ 40% 軽減の攻撃力9倍の2コンボ加算。まあ固定追撃ないものの、一応ね4色で 40% 軽減かけれてっていうところ、ただ指定4色なんで、そこはやっぱり若干こううっかりしちゃう部分もあるんじゃないかなっていう怖さはありますね。まあもうこの最近の多色っていうのは全色消して当然だから、別にして4色も関係ないよねっていう感じですかね。で、超覚醒にガードブレイクが追加になっております。特にね0次元とか高防御がどんどん出てくる中で、ガードブレイク持てるようになったのはでかいんじゃないかなと思います。さあ、そしてドゥルガーなんですけど、このキャラはなかなか面白い強化をもらっております。まあ、パッと見ね赤い枠がないので、覚醒スキル、リーダースキルどこ強化されたのって感じですけど、超覚醒にスキルチャージが1個追加されたのがでかすぎる強化で、まあ何ができるかっていうと、スキルがまあ約半分で溜まると考えるとループするんですよね。5ターンの間 30% 回復っていう、まあ自動回復ループと軽減ループもついてきます。これがだから例えば、まあ悪魔タイプを持ってるんですけど、ラフィーネパーティーの中のまあ、チャコル入れてる方とかはね、このキャラの方が適すんじゃないかなっていうところがあって、ガードブレをね素で持ってるんですよ。で、まあ神キラーもあるし、でそのね自動回復軽減ループの中に使ったターンにはロック解除6色陣っていう陣としての役目も持ってるので、めちゃめちゃ優秀ですね。で、まあパーティーの HP とかにもよりますけど、回復が5個あればね L 字にしてあげると、それでまず倍率が 1.5 倍になるのと、軽減が 5% だっけかかるんで、それは結構戦略的に使っていけるんじゃないかなと思います。いや、とてもいい強化もらいましたね。ということで、持ってない方は狙いに行ってもいいんじゃないかなと、まあ多色使う方ですね、狙いに行ってもいいんじゃないかなと思っております。しげしげチャンネルの方ではドゥルガー入りのラフィーネパーティーとか使ってみたいと思っておりますので、ぜひそちらも合わせてご覧いただけると幸いです。ということで本日は以上です。さよなら。